皆さんこんにちは。今回はですね、中村すみれ二段と星谷一生三段の女流名人戦予選 B のハイライトをお伝えしたいと思います。では初手から見ていきたいと思います。中村二段の黒番です。2連星ですね、黒は。で、かかってっていう感じですね。中村二段は三々には入らないですから、ちなみにね。これはいつものことだと思います。で、手を抜いてかかりましたね。白。で、挟みました。中村二段はいつも大体挟みますので、はい。挟むのは大体ね、中村二段は大体挟みます。で、三々入りまして、白がね。で、一見取れましたね。これはこの主張関係ですね。主張がいい時に一見飛ぶんですけれども。で、ここで両掛かりしました。黒は。で、つけて、これを定石ですね、ここまで。で、ここで押しましたね。で、ここで押した手なんですけれども、そうですね、押した手は、押したら、これ伸びるじゃないですか。で、ですから、この石に対しては、ちょっと悪影響を与えてるんですよね。この石に対してはね。で、悪影響を与えてるんですけれども、これはですね、そうですね、こう伸びたら、切ってこういって、これ切ってしまおうということですね。で、切ってしまってこっち突くしかないんですけれども、よくこういう手筋があるじゃないですか。こういうのを打とうっていうことですね。はい。そういうことです。ただ、これがいいか悪いかって言ったら、あまり良くない。いや、ないです。はい。これが中村二段の考えなんですけれども。はい。で、こう押しましたので、こう伸びて切ってね。で、つけましたね。ちなみに、こう、つける手では、ここではですね、ここつけるよりも、こっちの方が良かったみたいですね。これでも、結局は、結局取らないといけないですから、これはね。結局、ここでも取らないといけないですから。ですから、こっちの方が、こっちの石に影響がないので、こっちの方が良かったみたいです。こう打ちました。で、今ね、現在見たら分かるように、形勢がね、ちょっと白にね、白が打ちやすい形勢となってますね。65% になってます、勝率が。地合いでは、そうですね。2目ぐらいっていうことですか。はい。2目ぐらいですね。こういきまして、で、ここ押していきましたね。で、ここ、急所のいいところに行きましたね、ここね。白はね。で、ここで、コスミつけましたね。はい。こっちの石に働きかけました。これに対して、白はね、こっち行きますね。普通は通常であれば、コスミつけたら、こういうふうに伸びるとか、っていうことなんですけれども。で、こうとかね。こうが、こういう手が普通なんですけれども。はい。ちょっと変化しましたね。ここはね。で、こう行きました。で、こう行きまして、ここ急所の位置ですね。急所の位置に行きまして、現在も相変わらずね、白がね、優勢ですね。はい。で、こう三間開きましたね。この模様を消しましたね。はい。で、ここ押し、ここを伸びましたね。こう伸びる手はね、先ほどもこれ当てる手がありましたから、急所っちゃ急所だったんですよね、この手もね。はい。で、ここでね、一子を取りまして、白はね。で、打ち込みましたね。で、ここで一応、手を抜きましたね。そうですね。ここでは、普通にね、これやらずに、こういって、こういってね、こうやって渡っちゃうっていう手もありましたよ。こういう風に打つ手も。これが普通だったんですけど。覗きましたね。覗いたら、ついてくれるだろうということでしょう。ね。
しかしね、中村屋ではこれ、反発しましたね。はい。反発しました。甘かったみたいですね、これ。ついてくれなかったです。はい。押しまして、伸びましたね。こういきました。ただまあ、これもですね、ちょっとこっちの黒がね、ちょっと薄くなりますので、こういうふうにいった手もね、もちろんここでは地を稼いだんですけれども、まあ、そう一応一旦ありますね。で、こう一見飛びましたね。まあ、こうちょっと生きないといけないですから、まあ、この覗きをこれで解消、緩和したということですね、この手はね。で、まあ、押しまして、まあ、ここ飛びましたね。で、まあ、ここね、継ぎましたね。で、跳ねまして、まあ、なかなかね、まあ、いい手ですね、これね。当たり打って。で、白はね、まあ、結局封鎖しましたね、これ。で、まあ、一件取りましたね。で、こう、急所の位置ですね、ここ。ね。まあ、ここに打たれて、現在はもう白が小勢に近くなってますね。大優勢になってるんですけれども、もう地合いでも6目以上有利になってますね、これ。はい。6.7 目有利になってますね、今。ですから今ここでは白が大優勢なんですけれどもね、もうすでに。ですから、ここまではずっと白がうまく打ってますね。はい。白がずっとうまく打ってます。で、まあ、ここでね、まあ、こう打って、こう伸びてね。まあ、これ跳ねましたね。で、まあ、こっち打った手はちょっとどうかなっていうのはあるんですけど、まあ、ここでは、まあ、こっちに打った方が、さらに良かったみたいですね。こっちにちょっと働きかけろっていうことですね。はい。ちょっとぬるいということですね。この石は。うん。ちょっと地もちっちゃいし。地もこっちの方が大きいしね。こっちで打った方が。はい。ということですね。まあ、こういうとこちょっとまあ、今、白は優勢を意識してるわけなんですけれども。まあ、こう、すいません。で、まあ、こう打ちまして。これで今、小勢ですね、今は。もうすでに。小勢になってきました。で、まあ、受けましてね。で、ここで三々入りましたね。で、まあ、ここ、つけまして。まあ、この手はね、でもね、あんまりいい手じゃなかったですね。というのは、ここでは、白は、ここつけるんじゃなくて、まあ、味だけ残しておいて、味だけ残しておいて、ここにね。まあ、こう曲がるとか、まあ、曲がるとかね。まあ、そういう手を打った方が良かったと思いますね。じゃあ曲がったら、まあ、これ受けないといけないんですけど、ほぼね。そこでまあ、こういう風に行って、こう受けたら、まあ、ここでこうつけてね。で切ったら、ついで。で、まあ、黒はこう行かないといけないんですけれども、で、こう行ってね。こう行ってれば、これ生きてましたから、これでね。はい。まあ、これで良かったんですけれども、しかし、まあ、ここに行きましたので、抜いて、ここでね、こういう風に取ることができるようになっちゃったんですよね。で、手順が前後したわけですね、これね。ですから、これでかなりね、その、勝率がね、下がってしまいましたね。白のね。で、まあ、こう行きまして、ここで、結局、まあ、渡る形になっちゃったんですよね。で、ここ取られて、これはかなり損しましたね。白。ここ、もともとこう、隅で生きてたのに、ですから、ここでかなり失敗した感じですね。それでもまだ白がいいんですけれども。で、まあ、こう渡って、これ後手で渡りましたから。で、黒にね、ここをつけられて、まあ、こう覗きまして、こう置いててね、こう跳ねまして、これでですね、まあ、見たら黒が良くなってしまったんですよね。逆に。で、ここでもうまた失敗しましたね、白が。で、こう切りまして、で、こう、継ぎましたね。でも、まあ、この継ぐ手はね、ちょっと甘い手でしたね、ここは。
なぜなら、まあ、これ継ぐ必要なかったんですよ。まあ、ここでは別に、ここ継がなくても、まあ、こういうとこね、まあ、かかってもよかったですね。はい。これ切っても、出る、こういきますから、切ってもね、こう当たりになりますので。はい、まあ、でね、これ、ついでね、まあ、こういったらね、これ継がないといけないですから。はい。じゃあ、まあ、ここ行ったらね、これ繋がってますので、で、こういうふうに行ったら、小生でしたね。はい。ですけれども、まあ、ここでついだのは、ちょっとぬるかったですね。はい。これでね、ぬるかったです。で、まあ、ここ閉まりまして、白もね。まあ、ちょっと白も、まあ、今5対5ですね。うん。5対5だと思います。で、ここで跳ねまして、まあ、一回だけ打っておいて、低空飛行しましたね。で、これに対して、覗きました。まあ、この手の意味はですね、まあ、ここに石を置いて、でまあ、この辺に石を打った時に先手になるように打ってこれを丸飲みしようというそういう考えですね。はい、この白の手はですからまあ実戦でも見えますけどまあ実戦見ましょう。そのまま実戦と同じこう言ってねこうつけてでこう言ってねでまあこれをまあ丸飲みっていう感じですね。はい、でまあ動きましたね。もちろんね、はい、これは丸飲みされてダメですからね。で、こういうふうにね。で、この形はそうですね。まあ、これでほとんどね、まあ、逃げ出しましたね。はい。で、白、ここ飛びましたけれども、そうですね、ここでは、やはり、まあ、こういうとこ、まあ、こういうとこね、まあ、ここでは、まあ、白もね、こういうとこね、しっかり飛んだ方が良かったですね。はい。まだ、はっきりと生きていませんから、この白が。まあ、しかし、こう行きましたね。で、逆にこれ下がられて、損しましたね。黒に。下がりで受けられて、はい。これはかなり損しましたね、白。だからこの手は、本当なんて言うんですかね。やぶへびでしたね。うん。もともとね、これ打たなかったら、これ打たなかったら、こういう手があるわけなんですよ。もともと。一応効かせることができるのに。で、まあ、こういう風に言っておけばね。まあ、この辺熱いからね。うん。よかったんですけれども、後でこう、継ぐ手とかも、まあ、その寄せになりますし、まあ、こういう手がもともとあったんですけれども、こういう手をこれなくしてしまいましたね、この手は。これで逆にここ行かれて、逆寄せ打たれましてね。はい。まあ、これはちょっと大きかったですね。ミスりましたね、これ、白。で、ここで、まあ、まあ、まあ、これ連絡したんですけれども、まあ、はっきりとはまだ連絡してませんけれどもね。まあ、黒もね、ここでね、まあ、ここ連絡しましたけど、ここでね、黒も、そうですね、もう、まあ、黒これ行かずに、もうこれ、実はね、これ黒ね、これ切っちゃってもよかったですね。こうやって。まあ、かき継ぎぐらいでしょ、これ。じゃあ、まあ、当たり打ってね、ついで。で、まあ、こういうふうにね、まあ、渡っておけば、これ、こういうふうに取っておけば、ここをね、ここは大丈夫ですし、ここを、こういうね、手が全部先手ですから、なかなか死なないんですね、この石。この石はね。ちょっと攻められますけどね、確かに。まあ、こう当たり打たれて、まあ、ついで、まあ、押して、まあ、飛んでね。まあ、白もね、ここ守らないといけないですから、で、まあ、ついで。これでね、まあ、こう、つけてきても、まあ、跳ねちゃって、まあ、そうですね、これ、まあ、伸びたらですね、まあ、こう、ついでね、まあ、押したら、まあ、こういうとこね、ありますので、でまあ、こういったらね、まあ、こういって、これはダメですよね、こういったら。
これはもう話にならないですし、これ取られちゃうからね。で、まあこれ、まあその、結局、まあこれ取るしかない。取るしか、やっぱ、取るのもダメですね、これ。こう取るしかないんですけれども、まあ当たり打たれて、こう継がれてね。これはちょっとダメですね。はい。逆にここを跳ねられて、この石取られてしまいますね。はい。まあ切ってもね、まあ当たり打って、こういって、まあこういってね、こういって、まあこういってね、こういって、まあこういけば、もう逆にこれ取れますので、はい。まあこういっていればね、もう終わってました。5は。まあですけど、ここでね、一応守りましたね。次切ろうということなんですけど、ちょっとぬるかったです。で、守りましたね。で、ここで、まあ、その、跳ねましたけれども、あ、すいません。まあ、その、この手はですね、まあ、悪手の可能性がありますね。はい。なぜならば、先ほども言ったように、この、これが、やらなかったら、なんかこういう継ぎとかも先手になりますので、こういう、桂馬のね、付け越しがありますので、ですから、この手は若干悪手でしたね。この手は若干悪手でしたね。で、まあ、継ぎまして。で、まあ、ここでこうにし、まあ、こういうふうにして、まあ、これ振り替わりなんですけれども、まあ、こうなりまして、覗いて。で、こういきましたね。で、現在は、まあ、5対5で、ちょっと黒が打ちやすいぐらいですか今。はい。感じですね。で、まあ、こう伸びましてね。で、まあ、こう消しに行きましたね。黒は。で、まあ、こう打って、こういきまして、で、ここでまあ消しに行ったんですけれども、今はちょっと白がいいんですけれどもね。というのは、この手がちょっと、まあ出過ぎなんですよ。はい。この手はね、危ない手なんですよ。切られる手なんですよね。この手はですね、まあこの後なんですけれども、まあこう言って、まあこう言ったら、まあ、当たり打たれてね。まあ、こう言って、こう言って、こう言って、これが先手じゃない、先手ですよね。これが、こう、かけ継ぎがあるので。ですから、これ継がないといけないんですけども、これこう行かれて、これは、出られて、これは、まあ当たり打たれてね、ここで。これはこうになってしまいますね。これ継ぐ手は、継いだらね、これはもう話にならない。これはもう継いだらダメですから、これで。でこうになってしまうので、ここ。だからこう、では非常にまずかった。この手は非常に危ない手だったんですよ。でもね、この手をね、逃しましたね。星合三段。大チャンスだったのに。で、ここ覗き打ったんですけれども、この覗きはですね、まあ、かなりの悪手でしたね。で、覗きのこの意味はですね、まあ、これ、継いでくれたら、ね、まあ、こう行こうということですね。で、まあ、こう継ぐじゃないですか。そこで、まあ、これが先手になると。ね。で、これ取るしかないと。で、まあ、こう、つけてしまおうということですね。まあ、こう言っても、例えばこう出ても、これ覗いてね、まあ、継がなきゃいけないけど、まあ、こう言って、これをね、召し取ろうって言ってですね。はい。まあ、そういう考えだったんですよね、この覗きは。おそらくね。しかし、ここで中村二段がね、冷静に駆け継ぎましたね。うん。冷静にね。まあ、駆け継ぎよりも、ちなみには、ここに打った方が働いた打ち方だったんですけれども、はい。まあ、かけ継ぎますね。こういうところで意外と硬いですね、中村二段はね。
はい、しっかり守る、まあ、固く守りましたね、手堅く、はい、でまあここで押したんですけれどもね、まあ、押した手がまた悪手でしたね、これね。でここではそうですね、押さずにこういうとこね行ったらどうだったかなと思いますね。じゃあこういう風しかないですから、じゃあこういう風に行って、まあ、こう行ってればこれは白の方が良かったですね、はい、まあ、こう行ったら、まあ、こう行って、まあ、こう行ったらこう行って、まあ、こう行って、まあ、こう行ってこう行ってこうこう行って、うん、こう行ったら意外と困りましたね、これ。こう行って、こうついでね。まあこういう、まあちょっとちょっとした振り返りなんですけれども、これはちょっと、白がね、得していると思いますから、隅えぐってる分だけ。こういう風に言ったらどうだったかなっていうことなんですけれども、まあ、ここでまた押したのがね、非常に悪手でしたね、これ。で、ここ行かれて、何の味もなくなってしまいましたね、ここね。味がいっぱいあったところだったのに、全部味を消してしまいましたね。こう覗いた手、覗いた手がまた悪手でしたね、これ。まあ、多分、あれじゃないですかね。まあ、秒読みだったんでしょうかね、落合さん。これも悪手でした。もうこれもまたあの味をなく、この辺の気持ち悪さをなくしてしまうね。悪手でした。で、まあこう言って、ここでね、かけ継ぎまして、まあこう押さえても別にいいんですけれども。で、まあここ守りましたけど、中央ね。で、これが、まあ先手じゃないんですけど、ここでですね、まあ白も、ここでは、この手を受けちゃダメですね。今悪いですから。うん。今は悪いですから、まあこういうとこね、まあこう下がって、で、こういったら、継いで、こう継がないといけないじゃないですか。そこでまあ当たり打って、こういって、こういって、抜いたら、こうやって、まあ、隅でね、ちょっと生きないといけなかったんですけれども、ここで。こう、生きがあったんですけれども、こう、打ってたらね。もちろん、ここはこういうふうに、寄せられますけれども、こういうふうにしないといけないのに、まあ、ここを受けてね、で、ここを全、もう、ここも取られた。結局ね、黒に1個、2個、3個寄せを打たれたんですよ。で、もう本当に、中村二段が一人で打ったんですよ、3回。全部受けちゃったから。はい、なんかその、ずっと俺のターンってありますけれども、それだったんですよ、本当に。どっかでは手を抜かないといけないのに、打ちたいとこ1個、2個、3個を全部打たれたんですよ。全部受けちゃって。これじゃあ、ちょっと勝てないですよ。で、これでもう、中村次男が勝戦になりましたね、結局。で、まあ、こう打ちましたけどね。まあ、こっからはですね、もうその、今中村次男が、そうですね、4目ぐらいはいいんですよね、ここでね。で、こう言って、打ちますけれども、まあ、ここからはですね、まあ、そんなに大きい寄せはない、小寄せしかないので、まあ、やってますけど、結局、寄せでも、小寄せでも結局、なんか寄せられてますね、これ。見たら。
だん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 差がついて、で結局ここでね投了しました。はい、あの星合さんなんかね、現在はもう地合がそうです8目ぐらいね、8目ぐらいリードされてますので、まあここではまあ追いつかないと見て投了しましたね。はい、以上です。